ごめんなさい、チンコってなんですか？えチンコもいであげるよ。これだよって。もいであげる。これがチンコなんだよって。ブチッ。もいであげる。一応その時の効果もボローン、ドチャ。どっちゃ。でかっ。あと水っぽ。どっちゃは水っぽいんよ、ちょっと。ボローンドチャで。うん。多いお茶やん。どういうこと？確かに五感はそうだわ。ボローンドチャは多いお茶や。ボローンドチャ。